Thank you.
よろしく頼むぞ。はい、ということで金見岳にやってきました。金見岳公園ですか、やってきました。思ったよりも天気が良くなりましたね。堀之内久男さんだ。最終的に衆議院議員になったのか。で、農林水産大臣、郵政大臣。眺めがいい。霧島山がちょっと上が雲がかかってますけど、こちらなんちゃ。ここであのバードウォッチングをする人が結構いらっしゃいますよね。いっぱい鳥飛んでるな。いいとこだ。ちょっと上に展望所があるのでこっち行ってみましょうか。金見岳公園案内図ですね。今がここか。今ここで展望台がいくつかあるけど、キャンプ場もありますね。キャンプ場もあって、あ、この展望台があるんだ。で、車で来たのはこっちか。ここからこう来ましたね。ちょっとここだったかな。ここに上がってみましょうかね。刺し場の館という食事ができるのかな。で、釜の金山の鐘、ちょっと行ってみましょうか。見てみるとハンググライダーの、 あの発射台というかテイクオフ、テイクオフ場というところがあるみたいなんですけど、それはもっとあの上に上がらないといけないみたいで、まあ、別に僕テイクオフしないのでそこまで行きませんけど、疲れた疲れるよいしょよいしょ。これは願いの鐘って書いてありますね。いや疲れる。金の御嶽。一応鳴らしておきますか。すごい結構響きますね。いやすごい眺めがいい。まあ一回ここまで来てるんですけどね、ここまで来たんですけど、ここまで上がらなかったので、でこれがさらに展望台があるとこみたいなんですけど、この台に行ってみよう。パキッと崩れないですよね。すごいなんかバイクの音が聞こえるけど、あっちかな。そこの222号線ですかね。なんか
バイクが爆音で走ってるのかな。いや気持ちがいい。さあということで金見だけはこれぐらいで終わりたいと思います。もしよろしければ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でお会いいたしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。都城盆地ですね。いやこうやって見ると広いな。はい、ということで失礼します。チャンネル登録をお願いします。次回の動画をお楽しみに。